スのご紹介をします。今日のアイスはこちら、じゃん、ルックのストロベリーアイスバーです。ファミリーマートで購入したものになります。でもサークル系にも売ってました。ルックめっちゃ好きなんですよ。これ私いちごチョコ系のアイス割と制覇してるんですけれども、初めて見たのでついつい買ってしまいました。はい、ということで早速食べてみようと思います。こんな感じ、つるん、チョコが明るいので甘そうですね。はい、いただきます。すごいめっちゃいちごが甘いで、周りがチョコだと思ったらチョコじゃなくてチョコアイスなんですね。びっくり。この甘いチョコと甘いイチゴ加減がすごいルック感を醸し出してますね。このチョコのアイスっていうのがすごい久しぶりなので、なんか大体このでまりちゃんのチョコで覆っちゃってるじゃないですか。だからすごいなんか懐かしい感覚に陥りますね。お疲れ様でした。今日はルックのストロベリーアイスバーご紹介しました。すごい食べやすくてペロリと食べてしまえるアイスでした。皆さんもぜひ食べてみてください。では